スリープフリークス講師の大鶴です。エレクトリシティのシリーズ第3弾の後編ということで、ソロフレーズの打ち込み方、前編ではレガートモードのお話を中心にしてまいりましたけれども、今回はその他のよく使うアーティキュレーションについて解説をしていきたいと思います。この回から見てしまったという方はですね、ぜひ前編の方からご覧いただければと思います。はい、それでは一つ一つ見ていってみましょう。まず最初のこのキュイーンっていうですね、ちょっと特殊な演奏技法なんですけれども、聞いてみましょうか。この音ですね、これはキースイッチの FX というものを使っています。 FX のキースイッチは F0 です。はい、ここを押しながら演奏範囲の様々な音を押してみると、こういった形でですね、鍵盤ごとに様々な特殊な演奏技法というものが収録されていますので、お好みのものを探して使っていっていただければと思います。はい、続いてはチョーキングです。チョーキングは弦を引っ張り上げてピッチを上げていくという演奏技法になりますけれども、エレクトリシティではピッチベンド、こちらを使って表現をしていきます。この部分とこの部分使ってますね。一度聞いてみましょう。はい、このようにですね、ピッチが滑らかに変化をするというのが特徴になっています。で、入れ方としてはピッチベンド上下に動きますけれども、目いっぱい上げ下げして全音分音が変化します。なのでここはソから始まってますけれども、すぐにラになってます。その上で滑らかにソに戻っていくと。こちらもそうですね、これもラに始まってすぐにシになり、だんだんまたラに戻っていくという変化をしているということですね。はい、それから次にこういったロングトーンにかけていく演奏技法として、ビブラート、これも重要になってきますね。ビブラートはエレクトリシティでは単に伸ばすだけでもかかってるんですけれども、デフォルトではちょっと分かりにくいです。なので分かりやすくビブラートをかけていくのにちょっとしたコツがあります。それはですね、またこのエレクトリシティの画面見ていただきたいんですけれども、パフォーマンスのタブを開きます。はい、この中にビブラートタイプというパラメータがありますので、こちらをドラッグしますと下の名前が変化していきます。今回は結構テンポが速い曲なので、ファーストストロングにしておいて分かりやすいビブラートにしてしまいましょう。その上でですね、MIDI の方でモジュレーション、こちらがビブラートの強さの指定になりますから、弾き始めてこう追いかけて強くしていくような入れ方をしていくと、よりリアルなビブラートを表現できると思います。意識しながら聞いてみましょう。はい、このようにモジュレーションを強く入れたところにビブラートが強くかかっているのが分かっていただけたかと思います。続いてはスライドですね。これも非常に多用するテクニックなんですけれども、キースイッチは A0 になります。この高さですね、使いどころとしてはこのあたり使っていますけれども、 A0 を入れながらですね、音を演奏すると、まあ弾き始めは少し低いところからスライドアップしていくような感じですね。それから音をつないでいくと、2つ弾いた音の間を滑らかにつなぐような形でスライドが入ってきます。改めて聞いてみましょう。はい、この部分はスライドインしてますね。実は前とつながってなくて弦が違うので、単純にスライドインなんですけれども、やっぱりあった方がかっこいい。それからこの次の部分はですね、スライドで滑らかにつないでそのまま弾いてしまうと次のアタックが弱いので、実はこう2つに分けてます。なのでこのレからラに向かって1回スライドさせた後にもう1回ラを弾き直すような流れにしているということですね。これスライドなしにすると結構しょぼい感じになりますので、比べてみましょうか。はい、入れると、はい、やっぱりこっちの方がかっこいいですよね。はい、それからさっきの流れでこのラの音は最後滑り落ちながら終わっていたと思います。ちょっと確認してみましょう。はい、これはですね、エレクトリシティの機能のリリースノイズというものを使っています。リリースノイズのキースイッチはちょっとだけ複雑で、ノートを2つ使います。基本となるキースイッチが A-1 です。これを入れながら他の音組み合わせていくとリリースノイズ出るんですけれども、スライドダウンのリリースノイズは A-1 プラス F0 でショート、 F シャープ0でミディアム、 G でロングという形になっています。
というわけでここはミディアムを使っているということですね。同じような形でここではロングを使っています。ちょっと聞いてみましょう。はい、さっきのよりもだいぶ長く滑り落ちましたよね。このリリースノイズの発音するタイミングとしてはキースイッチを入れたままノートオフした瞬間、ここになりますので注意しておいてください。はい、続いてですね、今度はちょっと上の方にあるキースイッチなんですけども、これですね、ワンフレットスライドというものをご紹介したいと思います。これはまあその名の通り、ワンフレット半音隣にスライドするというものですね。音を出しながらこのキースイッチを入れると、入れるごとに半音ずつ移動していきます。高さで言うとこれは A シャープ6ですね。 A シャープ6がワンフレットアップですね。ちょっと出しながら言ってみましょうか。音出しながら、はい、今 A シャープ6を何回か押したんですけれども、こんな感じで隣のフレットにどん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 スライドしていくというものですね。ちなみに G シャープ6こちらで下がってきます。はい、このようなものですね。なのでここは実はこの F シャープで始まってますけれども、すぐスライドさせて G に持っていってるということですね。ちょっと聞いてみましょう。はい、こういう素早いスライドを入れていきたい時なんかはワンフレットスライド便利なので使ってみてください。はい、ギターソロやリードのフレーズでよく使う基本的なアーティキュレーションについては以上となります。まあ、他にもいろんな機能はありますけれども、最初から全部覚えようとしないで、ここまで使いこなせればもう上出来というふうに思っていただいて結構です。前編後編にわたってお送りしてきましたけれども、この動画をきっかけにエレクトリシティもっと使ってみようと思っていただければ幸いです。スリープリークスの大鶴がお送りしました。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。 PC の方はスリープリークスのロゴをクリック、スマートフォン、タブレットの方は動画の下チャンネル登録をタップしてください。